私は29歳の専業主婦で、夫とは結婚して2年が経ちます。結婚を機に私は仕事を辞め、専業主婦となり、夫を支えています。毎日の家事をこなし、夫のためにお弁当作りや食事もメニューが被らないように工夫しています。夫も私の料理を喜んで食べてくれ、幸せな毎日を過ごしていました。しかし、そんな幸せな生活がある人物によって狂わされることとなったのです。ある日、義兄夫婦が私たちの家を訪ねてきました。義兄夫婦は仕事の関係で県外に住んでいたのですが、つい先日こちらに戻ってきたのでした。夫と義兄はもともと仲が良く、私たちは4人で楽しい時間を過ごしました。4人でお酒も飲みつつ、私は用意しておいた料理をテーブルに並べました。こいつの料理は最高なんだよ。そんな、恥ずかしいからあんまり褒めないでよ。だって本当のことだろ？そうなのか？楽しみだな。うわぁ、本当に美味しそう。簡単なものしかありませんけど、よかったらたくさん食べてくださいね。義兄嫁は人一倍お酒を飲んでおり、少し酔っ払っているようでした。取り皿を用意してみんなの前に置くと、義兄夫婦が私の料理を口にしました。すごく美味しい。本当だ。弟の言う通り最高だな。こんな料理が毎日食べられるなんて羨ましいな。そんな、ありがとうございます。義兄夫婦に褒められて、私も嬉しくなりました。今日はごちそうさま。料理本当に美味しかったよ。私にも今度料理教えてね。ありがとうございます。またいつでもいらしてくださいね。私の作った料理をきれいに平らげてくれ、義兄夫婦は喜んで帰っていきました。翌日になり、私が家にいるとインターホンが鳴りました。なんと、訪ねてきたのは義兄嫁だったのです。義兄嫁も専業主婦で仕事はしていませんでした。お姉さん、どうされたんですか？実はお願いがあって、昨日の料理がすごく美味しかったから、どうしてもレシピを教えてほしくて。急に来るなんてやっぱり迷惑よね。ごめんね。夫にも美味しいものを食べさせたいと思ったらつい。そうなんですね。義兄嫁は義兄のことをとても愛しているのだと思い、感動してしまい、私はすぐに承諾しました。だったら、どうぞ上がってください。ありがとう。お邪魔します。そうだ。今から何か作れる？作ってるところ見た方が勉強になるでしょ？それもそうですね。義兄嫁に促され、私は冷蔵庫にあるもので簡単な煮込み料理を作ることにしました。義兄嫁はメモを取りながら、私が調理するところを見ていました。これで、あとは煮込んでいけば完成です。そうなんだ。ありがとう。じゃあ、料理が完成するまで飲もうよ。え？いや、でもまだ昼間ですし。義兄嫁は私が答える前に、勝手にワインを取り出して開けてしまったのです。昨日うちに来た時に見ていたようで、グラスも勝手に2つ用意し、ワインを注ぎ始めました。それじゃあ、乾杯。仕方なく乾杯し、義兄嫁とワインを飲みながら、料理ができるのを待ちました。料理が完成し、義兄嫁に出すと、義兄嫁は大喜びで料理を食べていました。美味しかったわ。ごちそうさま。お兄さんにもぜひ作ってあげてくださいね。え？ああ、そうね。うん。義兄嫁はそう言って帰って行ったのですが、その数日後にまた我が家を訪ねてきたのです。
今日も料理教えてくれないかな。え、あ、はい。こんなに頻繁に訪ねてくるとは思っていなかったので、私は少し戸惑ってしまいました。しかし、この日は私が料理していても、義兄嫁はメモも取らず、いつの間にかワインを開けて、それを飲みながら料理するところを見ていたのです。これで完成です。お姉さん、作れそうですか？うん、だいたいわかったわ。それじゃあ早く食べましょう。私がお皿に料理をよそうと、義兄嫁は美味しそうに食べてくれましたが、さらにワインも追加して飲んでいたのです。ほんとあなたの料理って美味しいわ。タッパーに入れて持って帰ってもいい？夫にも食べさせてあげたいの。え？義兄のためレシピを覚えるのにここに来てるはずじゃ。とは思いましたが、十分な量を作っていたので、タッパーに入れて持って帰らせました。それからも義兄嫁は頻繁に我が家にやってくるようになったのです。毎回料理を覚えるためだと言いながら、ワインを飲みながら見ているだけで、完成した料理を食べながらさらにワインを開け、帰る時にはタッパーに詰めて当然のように料理を持ち帰るようになったのです。さすがの私もそんな義兄嫁に困り果て、ある日はっきり言うことにしました。お姉さん、こう毎日うちに来られるのは私も困ります。なんでよ？レシピを教えてほしいって言ってましたよね。今まで私が教えた料理って作りましたか？いつもお酒飲んでタッパーに詰めて持って帰ってるじゃないですか。だってあなたの料理美味しいんだもの。持って帰って温め直して出す方が簡単でしょ？平然とそんなことを言ってくる義兄嫁に呆れ果て、私が何を言っても全く話になりませんでした。そんな中、正月を迎え、義家族が義実家に集まることになり、その日は義両親が出前を取ってくれ、私も久しぶりにのんびりすることができました。家事も正月くらいは休んでね。ありがとうございます。料理を食べつつ、お酒を飲みながらみんなで会話を楽しんでいたのですが、私はこの場であることを宣言することにしました。実は私、パートに出ようと思ってます。全員が驚いて、私の方に視線を向けました。どうして？俺の給料だけでも十分やっていけるはずだろう？確かに、夫の言う通りでした。普通に生活してる分には、夫の給料だけでお金が厳しくなるなどということはありませんでした。すると、そこへ義兄嫁が口を出してきたのです。専業主婦のくせに無駄遣いしてるんじゃないの？贅沢ばかりしてちゃダメよ。主婦はしっかり節約しなくちゃね。その言葉に、私は堪忍袋の尾が切れました。私は義家族全員の前で全てを伝えることにしました。お姉さんが毎日うちに来るからです。私が作った料理を食べてタッパーにも詰めて持ち帰って勝手にお酒も飲んで帰るから食費がかさんで大変なんです。え？それはどういうことだ？義兄はもちろんのこと、義家族全員が私の発言に目を丸くしていました。お姉さんは私に料理を教わりたいって言いながらうちに来ていたんですけど、私が今までのことをすべて話すと、義兄は義兄嫁に激怒しました。お前、俺にそんなこと言ってなかったじゃないか。一生懸命家事をして料理してるからって、俺に小遣いせびってきたよな。違うの、それは。義兄に詰め寄られ、義兄嫁はタジタジになっていました。それでお酒の減りが早かったのか。つまり、お姉さんがうちに来て、ただで俺たちのお酒を飲んで、料理を食べてたってわけか？それなのに無駄遣いするなとか、節約しろだなんて、よくそんなこと言えましたね。
夫にそう言われ、義兄嫁は真っ青な顔でうつむいたまま黙ってしまいました。お前、まだ何か隠してることあるんじゃないか？俺が渡していた生活費は一体何に使ってたんだ？いや、それは、その…義兄のものすごい剣幕に、義兄嫁は顔面蒼白になっていました。今まで君に迷惑をかけて本当に申し訳なかった。今までの食費や酒代はきっちり支払うから。義兄は私に謝ってくれ、義兄嫁を怒鳴りつけました。俺が立て替えるけど、全部お前に請求するからな。そう言いながら、義兄は義兄嫁の腕を引っ張り、義実家を後にしました。俺、何も知らなくてごめん。そんなことがあったなんて。あなたは仕事が忙しかったし、私も黙ってたんだから気づかなくて当然よ。私も言わなかったのが悪いのよ。ごめんね。これからはちゃんと相談することにするから。私は夫に相談しなかったことを反省し、これからはもっと夫を頼ることにしました。その後、義兄夫婦は離婚することになりました。なんと、義兄がいろいろと調べた結果、義兄嫁の浮気が発覚したそうです。相手は若い男性で、どうやら義兄嫁は義兄から渡された生活費をお小遣いとして浮気相手に渡していたようでした。義兄は弁護士を通して不倫による慰謝料を請求したそうです。専業主婦だった義兄嫁には貯金などなく、義兄への慰謝料と私たちへの食費や酒代は彼女の両親が立て替えて支払ったそうです。現在、彼女は両親の監視のもと、アルバイトをしながら毎月立て替えてもらった分を両親に返済しているようです。私はこれからも夫のために家事や料理を頑張り、今回のことを反省し、何かあった時にはすぐに夫に相談しようと思いました。いつまでも夫と仲良く幸せな暮らしを送っていきたいと思います。